イスラムは私たちの生き方です。コランは私たちの聖なる本です。ムハンマドサララーアレイヒワサラムは言いました。インナディーナンナシーハ、真にイスラムとは思いやりを持つことです。Prophet預言者イブラヒム奥さんアンダمحمد عبده ورسوله 私はアッラーの他には何の神のいないことを表現します。そして私はムハンマドサッララーアレイヒワサッラムがアッラーの